Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Nous retrouvons pour une nouvelle vidéo de Genshin Impact. Et il est temps de quitter l'opéra après avoir résolu l'enquête et de sauver Linnae. Bien entendu, n'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne, idéalement. が終わった途端に姿を消すんだから。なんだナビア、オイラたちを探してたのか。この事件はまだ終わってないでしょ。私たちはこれで連続少女失踪事件の真実にまた一歩近づけた。そうだよね。パードナビア、ん、どうかした相棒。Alors, je veux simplement défendre Linnae tout à l'heure. Je ne souhaitais pas spécialement enquêter sur la disparition en série. それに、こういう数十年も未解決だった事件を本当にオイラたちの力で解決できるもんなのか。今回新しい手がかりが見つかったわけだし、水神の部下が芋づる式で解決してくれると思うぞ。え？そっか、うん、その返しは予想してなかったけど、でもまあ、あんたたちってフォンテーヌに来たばかりの旅人だもんね。ごめん、勝手に一人で舞い上がっちゃって。いやいや、ナビア、謝る必要ないって。ああ、あんたたちと事件を調査してる時間は楽しかったよ。なんていうか、その、うん、まるで淀んだ水に新たな流れを、新たな希望を注いでいくかのようで、水に映った影がだんだん鮮明になっていって。あはは、私ってばすぐ感傷的になっちゃうんだ。気にしないで。あ、そうだ、送別会、送別会やろ。え、律儀にわざわざそんなもんを。オイラたちとの関係を本当に大切にしてくれてるんだな。あらゆる大切な思い出に悔いを残すことなく、完璧なピリオドを打ちたいの、私は。それに、ただ食事するだけであまり時間は取らせないから。C'est parti, de toute manière, nous n'avons guère le choix. ボスのナビアが奢ってくれるってんなら、オイラは喜んで食べに行くぞ。そう、あれこれ考えるなって。それじゃあ、まずはフォンテーヌ邸に戻って、それから一緒にホテルデュボールへ向かいましょう。そしたらちょうど夕食の時間に間に合うだろうから。よーし、送別会にレッツゴー。あ、on a terminé la première partie de l'acte 1 et on va démarrer le suivant. Offrande de la fontaine de Lucine. Offrez les seaux hydro pour que... Oui, logique quoi.Et l'huile de clencheur et de noirceur. La tête ici, qu'est-ce que c'est? Ah, on va récupérer ça, toujours bon à prendre aussi, ça dure pas ça. Maintenant, il va y avoir l'acte 2 si je dis pas de bêtises. Les nouveaux personnages. Il y a un nouveau personnage, et c'est tout. Ok, et quand je dis nouveau personnage, c'est un personnage 4 étoiles, là, c'est. Voilà.Choisir un chemin, mais c'est juste pour dire deux. Pour l'instant, je ne compte pas faire de récupération de personnages, même si je crois que j'ai quand même pas mal de points, hein. Non, je ne sais plus combien j'ai de primes. Oui, j'ai pas mal de primes. Oui, oui, en effet, en effet. Passage du temps, on récupère tout ça. Voilà.Verdict des lames, c'est quoi ça? Ah, c'est un event, ok, ça va. Ça, c'est pour tester les deux personnages, ok. Ok! Ici, nous avons toujours le verdict des lames qui va arriver. Et ça, c'est quoi?
Ok, rendez-vous à l'atelier de forge, mais ça c'est une quête annexe, Joseph. On aura la quête de Linné à faire par après aussi, ça va. Et pour l'instant c'est tout. Okay. Mais plus tard, plus tard. Continuons d'abord à l'acte 2 du chapitre 4, alors que la bruine tombe sans raison. À l'hôtel des bords.私が小さかった頃にパパと何回か来たことがあるんだ。でも大きくなってからはあんまり来てなくてね。口に合うといいんだけど。心配すんな。それにおいらたち、こういうレストランで食べるのって久しぶりだから、すっごく楽しみだぜ。じゃあ注文してくるから、ちょっと待ってて。 料理って手が込んでるんだな。そうよ。さ、食べて。もし美味しければ今度はスピナディロースラの C'est un plaisir de collaborer avec vous. Oh, il va le dire, c'est vrai. Mais c'est une bonne chose. Master, vous avez une autre chose. Oui, je vais vous dire que vous avez une autre chose. Hé hé. Ah, ça va. これから連続少女失踪事件の黒幕もすぐに捕まるんじゃないか。それについては大きな一歩を踏み出したとしか言えないかな。少女を意図的に溶かす組織がいるのは判明したけど、その本当の目的はまだ明らかになってないし、目の前で見てなかったら人が水に溶けるなんて到底信じられないことだよな。だよね。 誰も想像できないような異質な要素が連続少女失踪事件には存在する。だからその調査の鍵となる部分もずっとつかめてないのかもしれない。くぅ、あいつが真実を最後まで言えてたらな。それがまさか。真実まであと一歩ってところなのに。ちょっと痛いけど、それ、justement、ça qui nous manque。 もっぱ。こういった事件の調査では、たとえあと一歩に見えても、手がかりが完全に立たれれば、それは越えられない溝になる。正直、これから行われるであろう公的な調査については、私あんまり期待してないの。別に彼らの実力を疑っているわけじゃないけど、物事によっては違う視点も必要だと思うからね。ずっと同じ視点から見てたら、 意図的に隠蔽されたり、警戒されやすくなったりする。時には視点を変えないと、真相は見えてこない。だからこそ、私たち、スピナディロースらが存在するの。高いところに立って見てる人間が、あらゆる面に配慮できるはずもないでしょ。目の届かない死角にこびりついた汚れは、私たちが取り除くってわけ。オイラ、ちょっと単純に考えすぎてたかも。まあ、送別会なんだし、この話題はもうやめよっか。それよりも別の話を。そうだ、これからあんたたちはどうするの？ voulez poser des questions à l'archon Hydro, mais nous n'avons pas eu l'occasion. そうそう。さっき審判が終わった時も、ずっと話を聞く機会がなかったし、場所も場所だったから。なるほど。 一番の目的は、水神とおしゃべりすることね。でも、ずっといい機会が見つからないってわけか。フリーナ様に会うには、長い列に並ばないといけないって聞いたことがある。今日を逃したらしばらく待たないといけないだろうね。だよな。水神はフォンテーヌで大人気だって前に聞いてるし、直接話すのってやっぱり難しいんだな。なら、
ちょっと特別な方法を試してみるのはどう？例えば、正当じゃない手段を取るとか。おお、さすがはスピナリロースラのボス。蛇の道は蛇ってやつだな。それで例えば？歌劇場の出演者に紛れ込んで演劇のクライマックスで急に中止するのは？それで公演が終わった後にフリーナ様と面会できるよう要求するの。続きが気になるフリーナ様はきっと演劇を最後まで見たいと思うはず。そうすればこっちの要求に何だって答えてくれるでしょ。もうちょっと現実的な案にしてくれないか。その計画って手間がかかる割に成功するかわからないだろ。劇だって覚えなきゃいけないし。だったら何とかしてフリーナ様のベッドの下に忍び込んで夜中に起こすのはどう？情報を教えてくれないと寝かさないって脅すの。これなら絶対にうまくいくんじゃない？すっごく眠いのに寝かせてくれないなんて状況、仮に私だったら何だってするし。効果のあるなし以前に、そういった状況でどうやって捕まらないかを考えないといけないんじゃないか。ああ、それもそっか。ついうっかり相手の眠気を利用することしか考えてなかったや。まあ冗談はここまでにして、フリーナ様が休む時に隙を見て割り込むくらいならできるんじゃない。特にあんたは今日の法廷でフリーナ様を打ち負かしたでしょ。あんたは民の無実を証明した人物。かたやあの方はリネに濡れ衣を着せるところだった。きっと負い目を感じてると思う。それなら可能性はあるな。つまりあいつが休んでる時間帯を狙って尋ねれば法廷での負い目から断れないってことだろ。ça vaut la peine d'essayer。じゃあ食事が終わったら早速行ってみようぜ。善は急げって言うしな。あれ、パイモン、もしかして私の本頼んだ？あ、これってお前のだったのか。いひひひ、悪い、気づかなくって。オイラの近くに置いてあったからつい。もう一杯注文するか。ああ、ううん、もう食事も終わるし大丈夫。でもこのフォンタってやつ、もう注文しない方がいいと思うぞ。なんか味がしょっぱかったし、全然美味しくなかったよな。あ、si ma boisson aussi a un effet salé et un goût affect. L'eau de mer particulier? そう？だったらこのお店のフォンタはブラックリスト入りってことで。みんな、お腹いっぱいになった？じゃあ私は会計を済ませてくるから。お腹いっぱいだぜ。ごちそうさま、ナビア。Ça, c'est une information importante. Le Fonta. 飛びすぎたぜ。もう飛べないぞ。Tu peux toujours essayer de marcher? お前と一緒じゃ普通すぎるだろ。今月の組織の経費はあと。あれ、ナビア、そこで何してるんだ。え、なんでもない。たかが食事代だし、スピナリロースラにとってビビたるものなんだから。j'ai l'impression que c'était plutôt un gros trou dans son budget。そっか。じゃあオイラたちは水神のところに行ってくるな、ナビア。やっぱりここでお別れなんだ。もしフォンテーヌで何か困ったことがあったら、いつでもスピナディロースラに連絡して。最優先で駆けつけるから。じゃ、全てうまくいくよう祈ってるよ。またね、相棒。うん、またな。デビューでラクト。Rendez-vous à la place de Fontaine devant l'opéra. Franchement, une très belle vision, hein. もうあんまり人がいないな。
エリニュス島行きの純水船が最終便だったのか？バシェ。Again な。回り回って、またここに戻ってきたな。どうしたんだ、旅人？まさか、またあの声が聞こえたのか？はい。Et beaucoup mieux que pendant la journée. Je commence à avoir un peu flou parce que je ressens des émotions intenses. Je peux pas le savoir à la place de mon personnage. Où sommes-nous? N'entends-tu pas? Pashe. Masaka. Watashi no Pashe nano? Ie. Anata wa jigau wa ne. Pashe no koto o shitteru? Watashi no Pashe wa doko? Je ne connais pas ce monsieur. Watashi. Watashi wa tare datta kashira? Gomen nasai. Yoku oboete nai no.記憶は激流に飲まれ、無数のかけらが水の流れに溶けてしまったかのよう。もう二度と取り戻せない。地上で過ごしていた日々は、どれも大切な思い出だったわ。でも、どれだけ失ってしまったのか、もはやわからない。Human? 人間。そう、私は人間だったわ。人間の形を失ってはいるけど、今もこの意識は人間よ。Vous avez perdu votre enveloppe charnelle. どうしてこうなったのかはわからない。おぼろげに覚えてるのは、青とピンクが混ざった色の水に包まれて、目の前のすべてがぼんやりとしていったことだけ。De l'eau bleue claire. Est-ce que l'une des jeunes filles qui s'est fait dissoudre? ああ、それと。様々な場所へ行ったことがあるわ。いろんな冒険が好きだったことも覚えてる。どこへ行ってもバシェはそばにいてくれた。彼がどれだけ私のことを愛していたか知ってたし、私も同じくらい彼を愛してた。でも今はもうあの頃には戻れない。別れの悲しみとはこうも重くのしかかるものだったのね。Souhaitez-vous que je le retrouve? Ie, そうじゃないわ。私たちの再会には何の意味もないもの。もう新しい思い出を作れはしない。私の思いはもうあの人にとって無意味なものなの。だから、この思いは永遠に水の底に沈めたままにするわ。もしバシェに会ったら、こう伝えてちょうだい。絶対に、私のことを探さないで。もう前へ進むべきだと。J'ose espérer que ce sera difficile pour lui de vous oublier. 私の唯一の心残りだから。そうかもしれないわね。水に包まれて、意識を失いそうになったとき、水面越しにバシェの顔を見たの。その目は苦痛と哀戚に満ちていたわ。あの時、慰めてあげられたらよかったのに。少なくともその瞬間は苦しみを忘れ、むしろ温かさを感じられたと彼に伝えたかった。Le chagrin, je peux pas comprendre. La résignation, ou je sais plus ce qu'elle avait dit.Ce serait pas lui qui l'aurait transformé à la première fois? Ça veut dire que Vacher était témoin de votre dissolution? C'est ça.
乾きになれた人間が初めて水を飲んだかのように、自分がかつて無限の欲望と焦燥の中を生きていたと気づいたかのように。On dirait qu'après la dissolution, un certain degré de conscience subsiste malgré tout. C'est vrai, combien de temps s'est écoulé? La vraie question, est-ce qu'il te cherche? Ah oui, ok. Qu'est-ce qui se passe ici? Bonjour, Soma. Qu'est-ce que tu as fait? こんなに警備ロボを雇うなんて。クロリンデ。さあ、今だよ。助けてくれたお礼を言うべきかしら。でもその前に、どうしてここに現れたのか説明してくれる？私はただ、あなたが近々危険な目に遭うかもしれないと思ってついてきただけだ。私に黙って後をつけてたってこと？それを普通尾行って呼ぶんだけど。これはカーレスさんの意思だ。あの人を裏切ることはできない。故に私はあなたを危険から守る。もしあの人がまだ生きていればきっとこうしてただろうからな。あんたがパパのことを語らないで。すみません、お嬢様、私の力が及ばぬばかりに。クロリンデ様、助けていただいたことには感謝を申し上げます。しかしどうかご自身の立場をわきまえていただきたい。不必要に心の傷をえぐることはお互い好ましいものではないはずです。すまない、私はあなたの気持ちを考えていなかった。もういいから。それで他に何を知ってるの？どうして私が危ないって思ったわけ？私の知っている情報はあなたほど多くはないだろう。だが連続少女失踪事件の黒幕は強大な勢力を持っているはずだ。今日のことできっと狙われることになる。ふん、あいつらは前々から私を狙ってたはずよ。むしろ今さら手を出してきたのが不思議なくらい。それでこの警備ロボたちは？これって出立艇の人にしか動かせないと思うけど。先ほどよく見てみたところ、これらの警備ロボには番号がついていなかった。つまり出立艇が法を執行するのに使わす機械ではないということだ。おそらくどこぞの金持ちか権力者が不正な手段で手に入れたのだろう。紙幣としてその力を集めて保有していると思われる。そう、とにかく今のスピナディロースらじゃ勝てない勢力ってことね。でしょ？ああ、くれぐれも気を抜くな。
無謀な行動は控えるようにしろ。いずれにせよ、私は引き続き調査するつもりよ。真実を白日のもとにさらす。これこそがパパの本当の意志だから。とにかく、今日のところはありがとう、クロリンデ。ただ、今度また何か気になることがあったら、先に私に教えて。尾行されるのは好きじゃないから。連中もそう立て続けに手出ししてこないだろう。私ももう後をつけたりはしない。では、失礼するよ。はいはい。今日一番のニュースね、それは。お嬢様、クロリンデ様の気持ちに嘘偽りはないかと。彼女との関係性を見直すのもいいかもしれません。私だって分かってる。けど仕方ないでしょ。だって、あの人は。Qu'est-ce qui vient de se passer?Merci de m'avoir sauvé, Navia. いいよ。そんなよそよそしいこと言わないで。それに、さっきのが本当の送別会だなんて思ってないから。あんたとの食事はいつだって祝勝会にしたいしね。つまり、私たちは今も相棒同士ってわけ。だからお礼もいらない。私がお嬢様のような懐の深さを持つには、あと50年はかかるでしょう。仮に私がお嬢様にこうも好意を示されたら、即座にスピナディロースらに入りたいと思うでしょうね。はあ、あんたたち、もう。そういえば、ナビアはどうしてオイラたちが危険だって気づいたんだ?出てくるタイミングがあまりにも良すぎたけど。それについては、すべてパイモンのおかげね。え?オイラのおかげ?よ?La boisson. Oh! Oira, t'es そんなにすごかったんだな。あんたが間違って私の飲み物を飲んだからよ。どういう意味だ？あんたたちと別れた後、フォンテーヌ邸にあるスピナディロースらの拠点に一人帰る途中でふと思い出したの。あんたこう言ってたでしょ？なんか味がしょっぱかったし、全然美味しくなかったよなって。Qu'est-ce que tu sais? So, attendez. Fonta は甘い飲み物のはず、しょっぱいわけがない。しかも、あれは色も少し妙だった。つまり、あのフォンタには原始大海の水が入ってたってことか？そう。だから、あんたがその飲み物を飲んでくれてなかったら、私は今頃。ボスを助けてくださったあなたたちに。スピナディロースらは最高の栄誉勲章を授ける準備をしております。え、そんなのがあるのか。ホテルデュボールに手がかりがないか人を送って調べさせたけど、連中は何の痕跡も残してなかった。だからあんたたちにも危害が及ぶんじゃないかと思ってね、すぐにこいつらと来たってわけ。あの連中、オイラたちまで消そうとしたってことか。ただリネのために弁護して冤罪を晴らしてやっただけなのに。となると、これでオイラたちも完全に巻き込まれたってわけだな。まあ連中からしたら、あんたたちは自慢の計画を潰しただけでなく、致命的な手がかりもつかむ寸前だったからね。ところであんたたち、原始大海の水を飲んで何の異常もなかった？そういえば、旅人もさっき理由もなく気絶したわけじゃないよな。しかもまたバシェって呼ぶ声を聞いたんだろ。あ、そうそう、それに今回はオイラもその声をちょっとだけ聞いたんだ。つまり
さっきの状況は原始大海の水と関係してる？Lynette a dit que c'était lié à une forte sensibilité à l'élément hydro. じゃあ、フォンテーヌ人以外が原始大海の水を飲んだら、水元素の感知力が上がるってことか？悪いことじゃなさそうに聞こえるけど。J'ai aussi de nouvelles informations. 情報？気絶した時にか？教えてくれる？ Alors, la voix de la fontaine est celle d'une jeune femme disparue. なるほど。確かに重要そうな情報ね。Vous racontez ce qui s'est passé lorsque vous étiez lié à la conscience de l'Océanide. 聞いたことのない名前ね。ここ最近、証人として出廷したこともないと思う。でも、少女の溶ける瞬間を彼が目撃してたのなら、少なくともそのバシェって人は事件現場にいたことになる。なのに、その人は事件について何の情報も提供してない。私たちだって、人間が原始大海の水に溶けるなんて知ったのは最近だし、もしかして彼は誰かに脅迫されてる？S'il est toujours en vie, on devrait partir à sa recherche. Personnellement, je pars plutôt du principe que c'est le coupable. Très bien, chère collaboratrice. Je vais aller de l'autre côté. Mais ça veut dire que vous allez aussi enquêter sur moi? Vous n'avez pas fait de séparation, non? Alors...オイラたちはまだ相棒同士ってことだよな。それに巻き込まれた以上、オイラたちに悪さをする奴らを旅人が放っておくわけないしな。C'est l'horreur de trop。ナビアお嬢様、いくら嬉しくとも少しは表情をコントロールされた方がよろしいかと。何しろあなたはスピナディロースらの顔なのですから。こら、余計なこと言うんじゃないの。じゃあ一緒にフォンテーヌ邸の拠点に帰りましょう。宿の手配もするから。それと計画も練らないとね。相棒としてお互いの理解を深める必要もあるし。ふう、とりあえず一つずつやっていこっか。安心してくれ。私たちがいれば拠点は絶対に安全だからな。レネック j'ai pas le temps de faire.Tout ce patin que j'ai l'habitude de voir. Lenek and Foliovis. Entendez l'appel de l'Océanite et connectez-vous à sa conscience. Prélude de Blanchonneur, terminez la prélude. Logique, tu vois. Ok. Maintenant, on va se rendre donc à la base de la Spina di Rosu. Kono Saki Nanda Kedo. Sono Mai ni Biko Steru Yatsuga Inai ka Kakunin Shitokimashou.ずっと周囲に目を配っていましたのでご安心を。この道中怪しいものは見かけませんでした。そうならよかった。でも油断は禁物だからね。では私は二人の貴賓のために先に部屋を用意してまいります。ありがとうマルシラック。さあ旅人、私たちも行きましょう。Ok. L'entrée ne paye pas de mine, mais à voir après. C'est à chaque fois ils doivent descendre ça. Ness.Ça, ils ont de l'eau. Potentiellement les égouts. Ou c'est de l'eau potable, je ne sais pas. Mais vu qu'on est dans les égouts, bizarrement, j'ai pas l'impression que c'est de l'eau potable. J'ai pas l'intérêt dans les environs?Je vais vous avouer que je ne m'attendais pas à ce qu'elle soit ici.
Ah, c'est le TP là, parfait. Voilà, ça c'est bon. だいぶ違うな。お二人の部屋をご用意しました。今のスピナディロースらが用意できる中で最高の部屋となります。メッシュ最近スピナディロースらは懐が寂しくってね。何分うちはモラルや法律に反する高い利益を得る商売が禁止されてるから。それどころか資金の大半は支持してくれてる人の援助で成り立ってるの。みんな大変そうだな。でも人から支持されてるってことはその分やりがいもあるってことだろ。実はパパがスピナディロースらを管理してた数年前の方が懐具合は今よりずっと良くって。だからこれは私の力不足のせいなの。ってことはお前のお父さんってスピナディロースらの元ボスだったんだな。そいつはどうして。ナビアお嬢様、ここは私が説明しましょう。ムーン、今さらこの話から逃げるつもりはないから大丈夫。それに相棒には知っておいてほしいことだし、私に話させて。私のパパはカーレスっていうの。今は町で不義のカーレスって呼ばれてる人よ。パパは3年前自分の友人を殺害した罪でその容疑者になってね。しかも審判を拒否して最後には決闘場で命を落としたの。そんな。でも私はパパが人を殺したなんて信じてない。この裏には絶対に何かが隠されてると思う。当時パパが審判を受けてさえいれば公的な調査がされたのに。そうすればきっと証拠だって見つかってその潔白を証明できたはず。なのにどうしてかパパは決闘を申し出た。しかも聞いた話ではパパは決闘中に重傷を負ったって。明らかに負けと判断される状況だったのに投降を拒んで決闘場で死ぬことを選んだみたい。あれから3年が経った今でもその理由はわからないままなの。あんな風に死んだらそれこそ自分の名誉を守る機会を失うのに。Est-ce que vous avez des idées? 今回の一件で最も関係がありそうなのはパパもあの時ちょうど連続少女失踪事件を調べてたこと。あ、だからお前もずっと連続少女失踪事件を調べてるんだな。そういうこと。それと私もパパが容疑者になった殺人事件を調べたんだけど、記録やら資料やらいろんなものを何度も調べたからもう新しい手がかりは出てこないと思う。でもその件が連続少女失踪事件の背後にある組織と関係してるなら連中はきっと何か知ってるに違いない。パパは脅迫されたのか、それとも罠にはめられたのか。たとえ本当に人を殺めていたとしても私は必ず真実を突き止めてみせる。はあ、パパはいつもそう。生きてた時大事なことを私に話してくれなかった。ママが私を産んだ時難産で死んだこともずっと私に黙ってたし、まさかパパの死まで私が調べなきゃならないなんてね。本当に世話が焼けるんだからパパは。On recherche la vérité pour votre famille. On se rassemble sur ce point. お嬢様、私にできることがありましたら何なりとお申し付けください。カーレス様もお嬢様も私が最も尊敬するお方です。私もカーレス様が殺人を犯すなど信じていません。カーレス様は生前
善行をあんなにも積まれていました。それなのに、かの殺人事件が起きた途端、不義のカーレスと呼ばれ、スピナディ・ロースらを支持する者は大幅に減少、財務状況も今や火の車となりました。でも普通は最初みんな疑問に思うはずだよな。カーレスって普段はいいやつだったんだろう。人々はこういうドラマが好きだから。フォンテーヌ人だけじゃなく、どこの人間だって同じでしょ。悪人が改心して正しい道に戻るのを見るのが好きだし、善人が道を踏み外して谷底に落ちるのを見るのも好き。そんな、もしカーレスが濡れ衣を着せられたんなら絶対真実を突き止めないと。じゃなきゃこんなの辛すぎるぞ。あともう一つ、カーレス様の当時の決闘相手はあのクロリンデ様でした。あいつが、じゃあカーレスはクロリンデとの決闘で死んだってことか。Étonnant que ce soit tendu entre vous deux. だよな。確かにそう簡単に吹っ切れることじゃないし。クロリンデ様は決闘者の誇りを大切にしています。ですから相手が投降しない限り、彼女も手を止めることはできませんでした。それにクロリンデ様はカーレス様ともともとお知り合いで、彼女はあの方のことをとても尊敬していらっしゃいました。そんな間柄のカーレス様が決闘で揺るぎない決心を見せれば、クロリンデ様もそうする他になかったのでしょう。何も彼女の気持ちがわからないわけじゃないよ。ただやっぱり心の整理ができなくて。わかるぞナビア、あんまり無理しなくていいからな。後日クロリンデ様から聞いたのですが、決闘が始まる前にカーレス様はこうおっしゃったそうです。ナビアお嬢様の面倒を見てくれと。私たちもそう考えております。はあ、自分を殺した人に私のことを頼むなんて、あのバカ親父、どうやったらそんな考えになるの。まあとにかくこれが相棒としてあんたに伝えておきたかったこと。愚痴をこぼすような感じになっちゃったからちょっと照れくさいけど。Ne vous en faites pas. Je comprends à quel point c'est important pour vous. あんたたちは先に部屋に戻って休んでちょうだい。今日は本当にいろいろあったからね。だな。すっごく疲れたぞ。安心して休んでくれ。今夜は私がここで二人の安全を守ろう。Passez une nuit paisible sous la protection de la Rosa. ここが安全だって分かってるからか。ぐっすり寝れたな。あれ？なんでナビアが？お前の部下たちはどうしたんだ？先にポワ村長に帰らせたよ。そこがスピナディロースらが発足した地で本拠地なの。ここじゃしばらく手伝ってもらうことがないからね。ただ単に一緒にいると騒がしいから追っ払っただけだろう。ところでお前はいつ来たんだ。ずっとここで待ってたんじゃないよな。ううん、ついさっき外から帰ってきたとこ。昨日の夜は馬車の名前についてまず調べてたの。まさか徹夜したのか。だってこんな重要な情報を掴んだんだし寝れるわけないでしょ。うぐおいらさっきこっそり寝れたとか言っちゃったぜ。でも残念なことに、この名前はまるで存在自体が消されてるかのように、どこを調べても出てこなかった。足がつかないように黒幕がすでに手を回したんでしょうね。でも逆にこれは馬車が重要な証人である裏付けにもなる。じゃあ次はどうするんだ。もう手をくれってことか。いや、希望はまだある。彼らが手を回そうにも届かない場所があるからね。最高審判官のヌビレットさんが保管する資料。
ここ数年の事件の詳細を全て網羅したファイルよ。もしあんたが見たっていう例の純粋精霊がここ数年で失踪した少女なら、関連する情報が必ず見つかると思う。さすが最高審判官なだけあるな。真面目に仕事してて、事件の資料もちゃんと整理してるってことか。じゃあ早速ヌビレットを探しに行こうぜ。しお、どうしたんだよナビア、まさか眠くなったのか。はあ、大丈夫、行きましょう。あの最高審判官に会いに。Il était une fois au fleuve Cendré. Découvrez l'histoire du père de Navia au bastion de la Spina di Rosula. Ok. Alors, on va aller voir le juge suprême alors, let's go. Je dis ça mais j'avais pas vu le timing. Donc nous irons voir le juge suprême lors du prochain épisode. J'espère en tout cas que celui-ci vous aura plu. N'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Et en attendant, prenez soin de vous.